さあ、COD、シーズン6か。2までやってたんだけどね。6、だいぶ変わってますね。まあ、1年ぐらい経つんで、そんなもんか。で、今日ちょっと手元を映しながら、フリーフォールプレイしてきます。早速目の前のやつ、ヘッドショットして。これ、かわいそすぎる。なんか結構開幕がね、あれ出るんだよな、フリーフォールって。確か1マップ8人で、もう1人いる。攻守打ちしていく。で、今回の武器セットは、まあ、変わらずの MP7 腰打ちカスタムでございます。タックレーザーの5の方かな？ 5 の方のタックレーザーとマークフォアグリップをつけると、まあ、サブマシンガンの中で、そもそも腰打ちの精度が一番高いのはサブマシンガンで、で、そのサブマシンガンの中でも腰打ち精度が一番高いのが MP7。で、さらにその MP7 に腰打ち最強カスタムを施したのが今回のこの腰打ち用の MP7 になります。でね、中距離ぐらいだったら腰打ちでもヘッドショット楽々出せるってぐらい精度が高いんで、まあ、精度についてはね、前どっかの動画で出したような気がするんで、そっち見てください。で、これはシーズン5で出てきた新マップかな。これで、結構ね、このマップ好きなんだよね。あ、やばい。弾がなくなったところに殺されてしまった。で、今回は、キルストリークをつけずにスペシャリストにしてますね。まあよくね、弾がなくなって積むことが多いんで、まあ、武器チェンジしろって言われたらそれまでなんだけど、後ろから撃たれていく。で、スペシャリストのスカベンジャーとかね、クイックフィックスとかいろいろつけて、基本は EOD つけてますね。やっぱこのフリーフォアオールでセンサーマインが塗られてるのがかなりきついんで、それ踏んでも死なないように基本 EOD つけて、あとキルするたんびに。で、最後の方にスカベンジャーつけてる。ちょうど、あれ何キルだ？ 1、2、3、6キルか。6キルしたあたりで弾がなくなるんでね、そこでちょうどスカベンジャーで弾を回収するみたいな感じの仕組みにしてます。出てくる、ここ。いた。いいね、貫通。そろそろ弾がやばいか。あと1人。よし、これでスカベンジャー。弾回収できるんで。でも22はやばいな。いた。後ろからやって。もう1人。危ねえ。で、これ弾回収結構できてるべ。リロードして、横からヘッドショットしていく。いいね。ちょうどスカベンジャー発動したタイミングで弾を超回収できたんで。あ、目の前。シーズン、あれ放置だな。ナイフでいいよ。ナイフで切って。これまだシーズン6始まったばっかりなんだけど、始まったばっかりってちょっと武器のレベル上げる人が多くて、あれ放置してるのって、なんか少しもらえるのかね、経験値。シーズン6はやっぱりあれだね、スナイパーライフルの SP なんちゃらと ASVAL だっけな、あれが強いっすね。もうやたら強いんだよな、あの銃。なんか奪って使ったけど、危ね。さあ、後半に差し掛かって。結構圧勝してるな。フリーフォアオールね、だけは得意なんだよね。あ、センサーワインが、つかあれか。もう8キルして全部発動してんのか。横から行って、あの奥から。あ、上か。ちょっと上か。全然意識しなかった。あそこ登れるんだな。いいね、あの位置。あ、やばい。さあ、後で撃ったが、若干のクソエイム発動しつつ敵に打ち負けていく。ここがね、割と中距離で。よっしゃ、頭抜いた。RPG かよ。左。あ、いるね、奥。きついな。ちょっと、とりあえず撃っとこう。あ、無理か。右膝撃たれて死んでしまう。ここでね、リスすると割と中距離戦になるんだけど、まあまあ、腰打ちでも。ん？やられた？後ろだな。入れる。足音聞いて。こっちから出てくるぞ。で、腰打ちしていく。お右。で、奥に今いたね。覗いて、トリプルキルしていく。いいね。だいぶ調子いいよ。あー、爆破音が鳴った後ろだな。奥にいる。おっと、当たらない。ちょっと距離が離れてると一気に豆鉄砲だ。MP7。ちゃんと覗いて、しっかり当てていく。7発切るかな、この距離。
で、大回りして。あ、いるね、奥。ん？回った？いた。あいつを追っていく。結構フリーフォールいろんな武器で試したんだけど、まあ、MP5 か、この MP7 の腰打ちカスタムがやっぱ強いかな。これ連戦になることが多いのと、近距離がね、やっぱ多いんでね。なんかリスもランダムだし、割と近距離、中距離で、遭遇することが多いから。覗く時間がね、もったいないんだよね、後ろから撃たれた。あとやっぱね、スプリントしながら見つけ次第撃つっていうのが、腰打ちだとかなり早くできるから、腰打ちカスタムがおすすめですね。まあ基本このレーザー相手に見えてるんで、なるべくダッシュするなりしてレーザー消しておきたいですね。おっと、 EOD をつけていてよかった。いた、奥狙ってるね、上から。足音あるけど、この辺でいた。うわ、惜しいな。打ち負けたか。いる？あと2キル。あと2キル。サクッと2キルして、上いた。上いたね。どうしよう。下から攻めるか。降りてくるのを待った方がいいか。いや、攻めよう。いた。よし。あと1人。いる。足音。来た。腰打ちで。抜いていく。いいね。はい、こんな感じで、腰打ち MP7 の強さをお見せできたと思います。コールオブデューティはシーズン6が最後なのかな？まあ、まだあんのかな？わからんけど。POCW の方もやっていきたいと思うんで、また動画出せたらよろしくお願いします。では本日以上です。